渡辺です。今日はせっかくの貴重な12分をいただいたので、あ、時間がなんか来たけど、12分をいただいたので、今私が考えていることと、これから明日から今日から私がすることについて話したいと思います。で、まず、私たちの住んでいる社会について考えるとき、大体四半世紀、25年ぐらいで、そこの人々の意識とか価値観がに変化が訪れるっていうパターンがありますね。で、そのこれから25年前、この過去25年に何が起こったかっていうことをちょっと考えてみると、グローバルには、貧富の差が大きく広がったっていうことで、世界に住む成人人口、20歳以上の人の人口の 10% が、世界の資産の 85% を保有しています。で、日本は世界の資産の 27% を保有しています。そして一方、たった 1% の成人が 50% の富を持っています。で、言い方を変えるならば、約10億人の人が1日1ドル以下、80円以下の収入で暮らしています。すると一方、日本のような先進国の私たちの問題っていうのもまたあるわけですね。主に心の問題、精神の問題ですね。で、日本を例にとりますと、今からちょうど25年前、99年に、大手の金融機関の破綻がありました。で、その翌年の98年が自殺者の数が3万人に達した初めての年です。そして98年が同時に、小学生と中学生の引きこもりの数が、13万人に達した年です。で、あれから25年経ちますけど、この数は増えはしていますが、減っていることはありません。そうすると社会がこういうふうに破綻してくると、ヒューマンネイチャーっていうのは何かしたい、何か魔法の処方箋はないかって求めるんですね。そうするとみんなが教育にフォーカスするわけです。で、これで教育を変えれば社会をよくできるんじゃないか、それは世界中で誰も先進国の人が自動的にオートマティックに思うことなんです。そうすると日本では、例えば日本だけじゃなくて先進国で、2000年代にはリーダーシップ教育っていうことをみんなが言い始めましたね。どうやったら、今日本にはリーダーがいない、日本はフォロワーだけだ、だからリーダーを育てたい、エリートを育てたい。で、いろいろな大学院とか大学院とか塾とか、そういう人たちがそういうコースを作り上げたりしています。で、また一方、4、5年前から特に2、3年前からは社会を変えるソーシャルリーダー、それを育てようっていう動きが、強い動きが世界中であります。で、日本でも企業までもが社会企業コンテストとか、若者の社会を変えるイノベーションコンテストなんかをやるようになっています。で、もちろんこれは今新しい時代が始まりつつあるので、その私たちは移行期、その入り口に来ているわけですけれども、その移行期が終わった時にどういう時代が来るかっていうと、意識と価値観が変わって、それに影響されて社会構造が変わって、そして法律も変わる、そういう社会になっていくと思います。で、その中でいろいろな教育とか、なんか魔法の処方箋を私たちは探しているので、スキンケアを探して、毎年化粧品会社がこれをすると若返るとかシワが取れるって化粧品を毎年出しますでしょ。で、あれはやはりその別に効き目は特にないのに、毎年出るたんびに買うわけですよね。で、それとちょっと似てるんじゃないかと。で、人間っていうのはやっぱり一番必要なのは希望なので、これをやったら良くなるかもしれないっていう希望で、私たちはそれが希望が糧になって生きてるんじゃないかと思います。で、アショカでも96年からユースベンチャーとして、若者がソーシャルチェンジメイキングをする取り組みを立ち上げてて、日本でも2010年から、パイロットをやって、今年は東北ユースベンチャーを立ち上げたりしてるんですけども、やはりこれをやっていくと、突き詰めていくと、一番必要な人の資質っていうのはエンパシーだっていうのが私の今の結論であり、大きな今先端的な教育機関の結論です。で、
ここにエンパシーって書きましたけども、英語ではエンパシー、日本語ではまあ訳がないので、あえて訳すと他人の気持ちや感情を理解したり、人の立場になってその人の心の痛みを分かることで、そういう能力がなければチェンジメイキングもリーダーシップも全く無意味だっていうことが、まあ、コンセンサスのようです。でこれをどうしたらいいかっていうことなんですけど、一体エンパシーって教えることができるのかっていうことになりますね。でこの場合私は教育を2つに分けたいんです。エンパシーを高める教育、それは幼稚園できたらもう生まれた時から、それから小学生に対する教育、そして中学生でチェンジメイキング、高校生でリーダーシップ、これが理想の形だと思います。でエンパシーから始めなくてはいけない。でエンパシーを教える、高める教育っていうのは実はもうあるんですね。例えばカナダのルーツ・オブ・エンパシーっていうのはもうカナダ中に広がって、このクラスを子どもたちが取ると週1回45分のクラスを9ヶ月取っただけで、いじめ、その子たちの間のいじめとか仲間発言が9割減ってるっていう調査結果が出ています。でカナダ全国に広がって、ニュージーランド政府とオーストラリア政府と、それからアメリカのシアトルが取り入れてます。それからドイツにももう入っています。あとはオランダの素晴らしい教育でピースフルエデュケーションっていうのがあって、これもオランダ中に広がっています。で今そのピースフルエデュケーションを日本で導入するっていう動きが、具体的な動きがあるところです。で他にもニューヨークのピースファーストとか、いろいろなプログラムはもうすでに効果を生んでいます。でそれとは別に私が思うのは、そのエンパシーを教えることができるかっていうことなんですけれども、これは例えば数学とか、たまたま語学の才があるとか、運動神経が発達しているとか、それから音楽音感があるとか、そういうのは全部生まれつきの才能ですね。でもどんなに音感がなくても1日1時間ピアノを練習したら、1年したらちょっと何かの効果があると思うし、数学でも私は数学は弱かったですけど、毎日1時間勉強したらそれは何かの効果がありますね。だからそういうふうに捉えるやり方も入れるべきだと思います。ですから例えば読み書き、それから語学、いろいろなことを学校で習って、もう一つエンパシーを高める教育っていうのを入れるといいと思います。でこれはどういうふうにするかっていう、何も答えはないです。教育とかそういう人に関わることは答えはなくて、いつも模索してて全部が実験ですね。ですからこれをできる人たちでも、もう他にその効果が出てる、教育に効果が出てるっていうもう例があるので、大変にそれはありがたいことです。初めてやるわけじゃないので、で来年から日本でやろうと思っています。でエンパシーを高める教育をどういうふうにやるかっていうと、まずこの私が今話したビジョン、エンパシーを持ち込むことによって20年25年後の日本が絶対に変わっていくと、人の痛みを分かる人が一人でも増えればそれだけ全てが変わっていきますね。でこれをやりたいと 150% 信じてる人が集まったらできると思うんですね。で今チームは私を入れて3人います。ですからこの中でも、もしこれをぜひ日本で導入してやりたいと思う方がいらっしゃいましたら、ぜひこの後知らせてください。でみんなで一緒に日本を変えましょう。よろしくお願いします。